木はつぶやいた。枝離れしたその日にはなるべく遠くへ行きなさい。父なる土は微笑んだ。そして別れの次は出会うだけ。私はイチョウの葉っぱ。体が色づく季節の始め、旅館はすでに目覚めていた。別れはもう目の前だ。兄弟たちは皆時が来たことに嘆いて揺れる。両親とつながる細い枝にしがみつき、季節を知らせる風に抗っている。最初に枝離れするのはきっと私だと、まだ青く若いあの時から思っていた。そうなれたらなと願っていた。次の風が吹いたら兄弟たちを置いて私は行こう。そう思った数秒後、さよならに最もふさわしい風が吹いて、私はそっと枝から落ちた。あなたのことをずっと思ってた。で、あなたを追って枝離れ。じゃあ百歩譲って久しぶりでもいいけどな。さっきこんな場所を選んだって言うけど、別に選んでここに来たわけじゃないよ。気づいたら落ちてたっていうか。選んだって思った方が気が楽でしょ。確かに。で、君は何を選んだの？私はね、あなたを選んだよ。何しろ、くさい。え、ひどい。くさいこと生きればいいじゃん。くさいこともっと言って生きればいいじゃん。こないださ、君ちょっと言葉の使い方が臭すぎるんで怒られたんだよね。臭いとか暗いとか明るいとか結構好きかって言われて、だからなんか臭いってダメなことなのかなって思ったら、何？臭いはダメなことじゃない。最近みんな臭いこと言わなすぎ。もっと臭いこと言って生きればいいの。確かに臭いってさ、旨味なのかもしれない。あの食べ物も、この食べ物も。そうよ、みんなチーズは美味しいとか言うけど、言っとくけどね、あれも臭いの部類なんだからね。みんな芳醇とか。だったら私たち一丁も芳醇みたいな臭い以外があるんじゃないかしら。臭いとか臭いままで生きてんじゃねえよとかいろいろ言われたんだけどさ、臭いことも言えない世の中だったり、
綺麗事が言えない世の中だったら、それならずっと落ちてた方がマシ。そうね、ずっと落ちてた方がマシ。でも落ちたって思ったら悲しいけど、選んだんだよね。ここにこうやって落ちたり落ちたままでいることをきっと選んだんだよね。臭くて何が悪いんだろうって。そういえば生まれた時から臭い産声を上げたのかも。てか、なんで臭いって言われないといけないんだろう。無臭がそんなにいいのかな。香りがないのがそんなにいいのかな。じゃあ何も言葉を閉ざしたまんまで生きてれば楽？ねえ、愛してる。くっさ、くさい。くっさすぎる、くさすぎる。世の中くさすぎる。なんてくさいんだ。でもね、今すごい旨味があったよ。くさいっていうのが人生の旨味だとしたら、てか、いい香りって何？人生のいい香りって何なの？っていうか、誰が決めたの？いい風吹いてるね、今日。いい風吹いてるね。いい風吹いたら香ばしいでしょ？あー、臭い。臭い、臭い。臭いって言う方が臭い。だから、ロマンチック、ロマンチック、あなたもロマンチック、あなたもロマンチック。いいじゃん、別に。言いたいこと言おうよ、ロマンチックでもいいじゃん。怖い。っていうか臭いことを恐れるなら青く若いままでいればいい。色づいたらみんなちょっとずつ香りが出てくるんだから、それを恐れるならずっと青く若く入れたらいいけど、そうはいかないんだよね。時間が止まることは絶対にない。イチョウの化石見たことある？イチョウの化石ってね、臭いかも。だってロマンチックだもん。みんな嗅ごうとしてないだけで、みんなそれぞれ匂いがあるんだよ。ねえ、うん、愛してる、愛してる。くっさっと臭い。無理。あ、臭いことを恐れるならばずっと青くいればいい。でもさ、あそこからここまでずっと臭くいたから、みんなの記憶に残ったらいい。っていうか、生きた証って多分匂いだよ。ねえ、愛してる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 。愛っていうか、そもそも言葉全部が臭いよね。言葉って臭いよね。ああ、いい風吹いてる。ああ、このまま風に溶けたりできそうな気がする。ああ、もう落ちそう、落ちちゃいそう。落ちてもいいんだよ。てかさ、落ち葉って言われるとさ、結構落ち込むんだよね。落ちてる葉で落ち葉ってひどくない？だって上についててひらひらついただけなのに、
到着した場所が落ちたって言われる世界。苦しいんだけど気にすることない。呼び名は所詮呼び名でしょ。名前は所詮名前か。落ち葉っていうのはあいつらが勝手に呼んでる呼び名。私たちには名前がある。一応居場所の意に超える蝶胃腸胃腸腸腸胃腸。ここは歌舞伎町胃腸。なんかいい感じだよ今。すごい胃腸って感じ。居場所を超えるで胃腸超えてるね。名前超えてるよ。超えてるよ。名前超えたいんだけど。名前超えてこうよ。肩書きとか全部超えてこうよ。超えてこう。っていうか超えてるよ。超えてるよ。東京都のマンホール見たことある？ない。イチョウのマークいっぱい。恥ずかしい。バス停見たことある？ない。イチョウのマークいっぱい。東京都にイチョウのマークがいっぱい。っていうかイチョウで東京都庁越え超えてるからイチョウ。東京都のシンボルマークイチョウ。胃腸の調子が悪いと東京全体の調子が悪い。今日朝から胃腸の調子が悪い。なんか胃腸が動いてない感じがする。なんかなんだろう風吹いてる。